まずはコーヒーでも。どうもステイです。今回はアニメブリーチ千年決戦編第2クール決別談のオープニングテーマについていろいろ話していこうと思います。かなり細かいところまでファンを喜ばせる仕掛けがたくさん散りばめられていました。 YouTube にノンクレジットの動画が公式からアップされていますので、ぜひそちらと合わせてご視聴いただけるとより楽しんでいただけると思います。それでは早速参りましょう。主題歌は WOD さんのスターズです。メンバーの斉藤拓也さんはこの曲について過去と向き合って傷を背負いながらも道を切り開いていくイチゴやウリュウたちと自分を重ねて作曲しましたとコメントされております。パワフルなかっこよさに痺れてしまう一曲ですね。そんな躍動感ある曲に乗せられたアニメーションは前期とは打って変わってかなりポップでした。まさかこういうパターンで来るとは。全面戦争第2幕なだけあって、なかなか過激なバトルが展開していく物語に対してオープニングはかなりピースフルでしたね。一期のオープニングは白、黒、ピンクを主体とした彩色で迫力ある戦闘シーンが多く、アクション的、シリアス的なかっこよさがありましたが、今期は色使いも華やかで、現代社会での日常的な演出がメインかつコミカルな場面も多く見受けられ、また違ったかっこよさを感じました。特に登場人物が皆私服なのが目を引きますね。キャラクターの衣装デザインは原作者久保先生がご監修されています。思えば一番最初のオープニング、こちらもみんな私服でしたし、歌詞も星に関する部分がありましたね。新しいおしゃれなオープニングにワクワクしたのと同時に、あの頃の懐かしさも感じられ、皆さんもなんだかエモい感情が押し寄せてきたんではないでしょうか。これを機に最初のオープニングを見返してみたんですが、もう懐かしすぎて涙腺が一気に緩みました。平成ブリーチも令和ブリーチもおしゃれでかっこいいです。ではそんな魅力の詰まった新オープニングについて、個人的に気になった点をピックアップして映像順に話していきます。今回のオープニングではドミノが用いられています。千年決戦編はクインシーの僧ユーハバッハの目覚めを機に死神とクインシーの戦争が勃発、文字通りドミノ倒しのように様々な出来事が展開されていきます。今回のオープニングもドミノ倒し的にたくさんのキャラが出演していましたね。ブリーチでドミノといえばシャズドミノさん、しかし彼は死神大交渉のドクロマークに15の文字、オレンジ色のシューズとかなりわかりやすいですね。15は言わずもがなイチゴのこと。そしてこれは有名な考察ですが、15をホローやアランカルに用いられるスペイン語で表すと金セと言います。クインシーと一文字違いですね。このことからイチゴという名前は彼がホローやクインシーの要素も兼ね備えているという設定を隠し持っていたわけです。これを踏まえると今回のイチゴの服のデザインは単純なものではなく、彼が死神、フルブリング、ホロー、クインシー、全ての力を持つ人物だということを表現していると、このショーだからこそより感じられます。原作を最後まで読んでいる方ならこの3名が揃うとなんだかほっこりしてしまいますよね。白夜は姪っ子のイチカのことも溺愛してそうです。バズビーとツワントがバスケをしています。そしてそれを観戦するアスキン。甘めのカフェオレとサンドイッチは見当たりません。ソイフォンが手に取ったレコード、猫にまつわる何かかなと思っていたらどうやら違ったみたいです。この商品のタイトルはザ・ストームブリンガーだと思われます。これは原作549話のタイトルと同じです。そのまま訳すと嵐を呼ぶもの、これは彼女の春光を示唆しているものと思われます。春光にはそれぞれに属性のようなものがあり、夜市が雷、雄志郎が炎、そしてソイフォンは風です。発した霊圧を渦のように巡らせる様はまさに嵐。かなり細かいですが、これを見つけた時はテンション上がりましたね。仲良くみんなでカラオケをしているシーン、ジジとリルの私服にはそれぞれのシュリフトがデザインされています。それにしてもミニーの歌唱力すごいですね。100点って。それによってグラフが正五角形でクインシーの五芒星みたいになっていますね。インドアそうな彼がスケボーするなんてすごいギャップを感じます。板にはフィア、怖いって書いてますね。スケボーってこけたら硬い地面にぶつかるわけですから、結構恐怖心との勝負なところがあると思います。彼はその点は克服済みなんでしょうか。今回のオープニングで最も話題となっているのがこちら、ヘリコプターに捕まってご登場の陛下。これには不覚にも笑ってしまいました。予想外すぎます。このオープニングの主役は陛下で間違いないかもしれません。それと操縦手がちゃんとハッシュになっているのもポイント高いです。手を差し伸べウリュウを勧誘するユーハバッハ、ウリュウはそれに応えようとするもイチゴに止められそのまま落下。これ以降は原作で戦いを繰り広げた人物たちの掛け合いになっています。順に見ていきましょう。
とりあえずバズビーはバスケ少年みたいです。いきなり顔面にボールを投げつけられるシロちゃん、銀とのあのシーンがよぎります。一瞬しか映りませんが、シロちゃんの横にはちゃんとランギクさんも登場。彼女の服にはアッシーズと書かれており、ハイネコとかけているようです。観客はジェームズ。うまく現世の世界観に落とし込まれた構成です。この会場の盛り上がり具合ならマスクリンは相当パワーアップしちゃってますね。原作通り焦っているバンビちゃん、見事に世界が逆さまにひっくり返されていますね。高木製菓という左右対称の漢字の看板がありますが、他のところをよく見ると逆さまになっているのがわかります。簡単には分からせないこの仕掛け、センスを感じますね。ちなみに平子が蹴り飛ばした看板、ドクターマユリズマジカルクリニックと書かれています。まさかこの間ショート動画でアップした小ネタがここで出てくるなんてびっくりしました。これは空振りに出てくるカリスマドクター黒土マユリのマジカルクリニックです。気になる方は概要欄にショート動画を貼っておくのでご覧ください。ちなみに某死神2名はここの体験者です。電飾が絡みついたソイフォンが春光をまとっているみたいになっています。ここもうまい。ハロウィンにしたのは米芸の院の姿が仮装っぽいからですかね。あの仮面はアランカル由来のものでしょうか。声優さんも同じですし、彼はシャウロンな可能性が高そうです。いや、エスノトさんスケボーうまいんかい。どうやら僕が抱いてた先ほどの疑問は解決できたようです。この公園に植えてある木、皆さんよくご覧ください。桜になっていますよね。僕の千本桜がいっぱいです。そしてルキアの髪の毛が一部白くなる演出、これは彼女の氷雪系の能力を表していますね。特に今後披露される挽回がもうまさしくそうです。こういう原作への伏線があるとワクワクが止まらないですね。織姫の SNS アカウント、プロフ画像は初期のまま、ユーザーネームは本名です。 JK ならもうちょいおしゃれに編集しそうですけど、そのあたりはあんまり興味ないんですかね。名前がヤストラだから虎のマークがついた服を着ています。これも分かりやすい。ザラキが花束を川に投げるシーン、この花は多分リンドウですね。実際の写真と見比べてみましょう。うん、間違いなさそう。ちなみにリンドウは宇野花さんが所属していた4番隊の大家です。ということはこのシーン、いろいろな解釈の仕方が出てくると思います。僕の中では2パターン浮かびました。まずこの花束を捨てているという見方です。宇野花さんはザラキの憧れる強き女性ですよね。このオープニングにはそれが恋愛感情となっており、告白かプロポーズでもして振られてしまったのではないかという考えです。京楽さんの横で飲んでいたのは緊張をほぐすために一杯飲んだのか、はたまたやけ酒か。もう一つはこの花束を剣花として投げているという見方です。この川の色赤いですよね。つまり三途の川を表しており、それを渡った宇野花さんに届くようザラキなので少々荒っぽいですが、弔いの意味を込めて川に投げたという考えです。いずれにせよなんか感傷的な気持ちになります。はい、来ました。浦原夜市コンビ、この2人はもうセットですからね。彼らの出会いについてアニオリでやってほしいな。いきなりなぜバイオリン弾くのと、ここも笑いそうになりましたが、イチゴのダブルネックギターを見て理解しました。彼らの武器を表しているんですね。バイオリンはそのまま弓というくらいですし、実際のバイオリンとは逆の持ち手、つまり瓜生の持ち手に合わせた描かれ方なども細かいです。そしてイチゴは二刀なのでダブルネック。ただこの持ち方、絶対弾く気ないですよね。楽器は楽器でも2人とも弦楽器で共通しています。ブリーチでは弦はクインシーを意味します。龍剣や双剣がそうですね。つまりこれはクインシーの力を表しているでしょう。そしてここでオープニング唯一のバトルシーンに切り替わります。それまでは和やかな雰囲気だったので若干平和ボケしながら見ていましたが、イチゴの瓜生の衝突で、あ、そうだ、この物語は決別端だったと引き戻され、少し胸を締め付けられました。それとこのシーン、服の色が反転するのもおしゃれですよね。白いパーカーを着ていたイチゴが黒い四白鳥に変わるのに対し、黒いシャツを着ていたウリュウは白い軍服へと変わります。黒と白、ブリーチという作品名についていろいろと考えさせられますね。決別談の物語では駒村が名バウトを残すはずなんですが、オープニングには映っていませんでした。なぜなんでしょう。オープニングの世界が現世だとしたら世界観が合わないからでしょうか。第2クールではメインキャラの一人だと思うんですが、なんだか少し不憫ですね。駒村一族も生前の罪咎によって獣の姿へと変えられたので、元は人の姿でしょう。
人化の術後の姿だと現時点ではまだ早すぎるので、今後オープニングが少し改変されて登場する予定なんでしょうか。以上、アニメ千年決戦編決別談のオープニングについてでした。いかがだったでしょうか。数分の間にこんなにもいろいろな要素が敷き詰められており、それを見つけるのも楽しいオープニングですね。この他、僕が見つけきれなかった仕掛けや演出などもまだまだあるかもしれませんので、皆さんからもコメントでぜひ教えていただきたいです。最後までご視聴いただきありがとうございます。チャンネル登録、高評価、ぜひお願いいたします。